ださい。万が一大事なお手回し海に落としてしまった際はポジに戻って船は揺れる乗り物ですので転落事故を防ぐためしっかりと乗らないようにしてください。崖に登る、手すりに登るといった行為もございます。また出港バスの今のうち参加して引き続きレンタルを行っていた方法中ですが、写真撮影に動画の撮影たくさん行っていそういった方に手を振り返す際ですが、皆さんぜひ片手でお願いします。電話をお待たせいたしました。充実の電子をいたします。お昼時間片手でお続きしますね。それを振り返っていただける方はアメリカ海軍の横須賀基地右手で真っ黒な鉄の扉のような船が出てき、右手が海軍の基地の中に海上自衛隊の潜水艦の司令部が置かれているため、ごくたまにこのように間近で姿をご覧いただくことができたいと思います。ここまでで右側アメリカ海軍のの時はなんと全長が167メートルまでとても大きいので全て落とすことができるんです。そんなすごい船どれなのか灰色ばかりで分かりません。目立つ目印があるんですが、フェイストアレイレーダーと呼ばれる板状のレーダーで船体に4枚貼り付けることでリアルタイムに監視することができます。守れる背後数万能のためイージスにちなんでイージスかと名付けられました。85番の奥にはお尻を持つけて止まっているイージスさんが2隻まで行きます。真正面に取るのは一度切る真正面まで記入されています。まもなく真正面カメラに気をつけてください。から最年もっと近くにコンパクトブロックが見えてくるんですが、このバスの感じでもこの横須賀にしか見ることができない世界のレアな施設なんです。神奈川県と静岡県の間にあります神奈川をぐーっと進んで再び横須賀に横浜に戻るクリスマスのワンナイトクルーズを行っていたんです。その船が走ってきたルート、その航跡というものが右真横、下が青、上が白2色で塗られた理由は左側から船が1隻やってきているからです。下が赤8メートル四方、皆さんが乗船しているこの船の横幅7メートルなので、この船幅よりも大きな文字が書かれています。前方に見えてくる日産自動車工場のガスに入港してきます。日産自動車では年間24万台新車が作られ、非常ですが20歳ですがとその後までごいただけるんですが、皆さん何だと思いますか？ホテルでは大体30代から40代かなという声がよく上がるんですが、天候から北が20度、少し上の方が緑々になっているのがやっていますので、大体東京湾船の上にが乗組員さんが手を振ってくれています。ありがとうございます。この船、日産の会社の船でして、学校船という種類になります。爆弾の撤去を行うっていう爆弾処分チームのリーダーを務めているのです。その手前に止まっている船、看板号404番、この船は世界的に有名な船です。というのが普通のです。標識化という種類に下に変わります。この標識化のため、すぐ戻っていってしまう際には、目標などの進行表示が行われるんだそうですね。標識化左手前方から見えてきました。5105番の5106番の会社の今日もご案内していきたいと思います。海上自衛隊の出動指南書としっかりと固定するためにシートベルトなしでしたね。盛りだくさんです。現在海上自衛隊の安全自動を隠しているので、出入り口の形状は登ることができるのか知られています。知られたくないので、現在ビリビリの施設はかなり小さい。皆さんが持っていただいている
お正月ならではの光景もご覧いただけるかと思いますので、そのあたりにも空港巡り広めていただければなと思います。ただ、現在は海上自衛隊とアメリカ海軍が共同利用しています。私たちは最近も共同利用するんですが、ラストダウン陸上からは待ち見ることができません。4番の西島、鉄塔から目線を下ろしていきますと、大きな八角形ネタが続きます。この人ついてですね、皆さん何とかなると、トップ2と言います。現在、よく見ますと、黒いゴム入れる空母を置いてあります。よかったら一家に一隻お持ち帰りください。本日、この便を安全に操船した船長が、北川幸太郎。
す。